こんにちは、この保険の永井です。今回の動画では健康ボーナスについて解説します。健康ボーナスとは、ある時まで健康で給付金の請求がなかった人にはお祝い金として保険会社から支払われるボーナスのようなものです。一般的に無自己給付金というタイプと健康還付給付金というタイプの2つがあります。この2つの違いは、お金を受け取れる時の条件や金額です。まず、無自己給付金というのは、3年や5年といった保険会社が決めた一定の期間ごとに数万円程度が受け取れるものです。ただし、受け取れるのはその期間、入院や手術でお金を請求していない無自己という状態だった時だけです。一方、健康還付給付金というのは、契約してから一定の年齢になったときに、それまでに支払った主契約部分の保険料の総額を返してもらえるというものです。ただし、主契約に関連する給付金を受け取った場合には、全額は返してもらえません。この場合は、入院などで受け取った給付金の合計額を差し引いた残りの金額が返ってきます。保険会社によってお金が受け取れる時の条件や金額は違ってきますので、必ずパンフレット、契約概要やご契約のしおり、約款などで確認してください。